はい、皆さんこんにちは。グローカルの正です。ここグローカルチャンネルでは国際協力で今活躍されている方、もしくは活躍してこられた方の生の声を発信していくようなチャンネルになっております。この動画が面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ早速よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はですね、国際協力の中でも、まあ、アフリカで、まあ、いわゆる R&D のお仕事をされていて、まあ、通称うまみハンターと呼ばれている小林さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いしますちょっとうまみハンターの由来も聞いてみたいんですけどちょっと簡単に自己紹介いただけますか。はい、今現在はちょっと味の素で働いてないんですけども、うんうん、2020年まで、32年ほど味の素という会社の中で、はい、食品開発の方をやって担当しておりました。はい、で現在はゼロワンクエストという名前で新興国をやりたいという会社のお手伝いをしたりとか、そういうコンサルタントをしております。あ、そうなんですね。はい、よろしくお願いします。はい、ちょっと早速国際協力のきっかけも聞きたいんですけど、まずうまみハンターの名称のきっかけも聞きたい。うまみハンターってなんでうまみハンターになったの？いや、やっぱり食って何が大事かって、はい、やっぱり美味しさでうまみなんですよ。はいはいはい、やっぱそれがあるがためにやっぱりだんだんこう癖になる味とか見つかってくるんですけども、はい、その国その国ってやっぱり大事なうまみってのがあるんですよね。はい、で日本だと昆布だったり、はいはい、ヨーロッパだとチーズだったりトマトだったりっていうのがそのグルタミン酸がすごく多くてうまみなんですね。はい、でそれが何から来てるのかっていうのを探していく中で、私はそのアフリカ、はい、ナイジェリアの国で、はい、それを探していってそれを突き止めたっていうのがありまして面白すぎるんだけど、はい、なのでそれでうまみハンターというふうに自称言ってますいや、めちゃくちゃ面白いですね。そうなんですね。ナイジェリアのことは後ほど聞いていきたいなと思ってるんで、ちょっとここから本題話してもらいたいなと思ってるんですけど、そもそも小林さんが国際協力というか海外というかアフリカみたいなところも含めて、興味を持ったきっかけって何かあったんですか？遡りますとね、高校の時に、はい、テレビかなんかである映像を見たんですよね。でそれがアフリカの子供たちがすごくガリガリに痩せ細っちゃってるような、はいはい、骨と皮だけになってるような子供の映像を見て、はい、うわーってすごいショックを受けたんですね。はいはいはい、でこういう人たちに貢献することって何かできないかなっていうので、高校の時には理科系だったんですけども、はい、農学部を目指そうというふうになったんで、いつかは食に関してアフリカに何かをやりたいなっていうのはずっと思ってたんですね。あ、そうだったんですね。はい、じゃあそれが一番最初のきっかけなんですね。そうです。実際じゃあ大学生の時は農学部で途上国に行かれたりとかもありました？それがね、入ってからはすっかりもう忘れてしまってあ、じゃあ大学は何を研究されてらっしゃったんですか？大学はね、大豆関係、大豆とか豆腐だったんですけども、はい、学業よりも夢中になることができちゃって、はい、なんでそれは僕子供の時からマジック手品が好きだったんでそれで大学入った時にそういうサークルがあって、はいはい、でまさにこれが入りたかったとこなんだってことで入ってしまって、はい、でそっちに飲み込んじゃったんですね。はい、そうだったんですね。じゃあそこは農学部っていうよりはどちらかというと手品とかマジックっていうところを本気でやってたみたいな感じなんですね。やってましたよね。実は結構それが社会人になってすごく効いているんです。そうなんですね。一つは人前で喋るのが苦にならないっていうこと、なるほど。あとはその結構こうテーブルマジックがやってくると、はい、いろんな人が来るわけですよ。はいはい、人もいるし、すごい疑い疑心暗鬼の人もいるし、それを全部自分のペースに持ってって話をしていかなきゃいけないんですよね。そうですよね。出口は一緒なんだけど、いろんな人をこっちのストーリーにこう、はい、こっちのペースに持ってこなきゃいけない、はいはい、でこの話を作っていくっていう、はい、これがね勉強になって、なるほど、いろんな方がいらっしゃるんでそこを誘導して自分たちが持っていきたいところに持っていかないといけないっていうところね。あとはやっぱりこうやった時のみんなの笑顔、これを喜ばせた時の驚いた時の快感はやっぱりね、結構人を騙したりとかして、はい、わっと言った時のそういうのがね好きだったんで。それめちゃくちゃ思います。やっぱり手品ってすごいですよね。例えば僕が落語が好きで落語が得意だったとするじゃないですか。これ海外行ったら使えなかったんですけど、はいはいはい、マジックは世界どこ行っても通用するんですよ。確かに最初のね打ち解ける時の壁を取るためのすごい役割をしてくれる、うんうん、潤滑剤をしてくれるんですね。はいはいはい、これはね言葉が通じなくても通じる芸っていうかそれだったんで良かったなと思いました。確かにそうですよね。いわゆる一つの言語ですもんね。なるほど。あ、じゃあそういう大学生活を歩んでましたと。でもそこから味の素にどうやって繋がっていくんですか？それはね、まあ、国際貢献をするということで考えるとやっぱり大きい会社じゃないといけないなと思ってた中で、たまたま求人があったもんですから、はい、そこに応募して面接でなんかマジックずっとやってた記憶しかないんですけどあ、じゃあそれで手品で受かっちゃったいやいやいや、そうじゃなくてさ実力で。なるほど。ね、で実際そこは正社員として入られて、うん、その後なんかいろんな部署があるんですか、地元
とは。あでもね、もともと僕はその大豆をやってたので、うん、あの大豆関係の油脂タンパク研究所っていうところですね、うん、そこの研究所に入ったんですね。えじゃあ実際そこから働いて、ねまあ、いわゆる32年間働くわけですけど、はいはいはい、まあ、いろんなことあったと思います、ね、ただ今回は海外にちょっとフォーカスして、うん、小林さんがどういうことされてたのかっていうのを聞いてみたいんですけど、はい、実際足元に32年間いました、うん、その間で海外への駐在とかって何カ国あったんですか。合計3カ国ですね、はい、駐在は。あ、ね、うん、あの最初に行ったのがペルー、はい、その次行ったのがブラジル、その次に最後に行ったのがナイジェリアです、ね、なるほど、はい、南米アフリカだったんですか。じゃあちょっと一番最初に行ったペルーの話聞いてみたいんですけど、はい、ペルーに行くっていうのはそもそも味の素の支社がペルーにあったってことですか。でそうですね、はい、1960年代に、ペルーに事業所はもう作ってありましたね。めちゃくちゃ昔からあるんですね、はい、そこでは何をやってるんですか。そこはいわゆるその日本でいう調味料の味の素、白い粉の味の素、はいはい、それも生産してますし、はい、あとは醤油ですね、醸造してる醤油を作ってますし、はい、それからあとは風味調味料っていうんですか、はい、日本でいうと本だしっていうやつに相当するんですけど、はい、まあ、向こうの国はカツオじゃないので、はい、鶏だしなので鶏をベースにした粉の調味料とかやってましたね、はい、じゃあ結局結論で言うと日本で販売されている商品がブラジルとかペルーでも販売されてるみたいなイメージなんですか。いやそれはね、粉の味の素の白い粉だけはありますけども、その他のものは、はい、全部違います。あブランドは、まあ、味の素っていう会社の素を出すんですよね。味の素の会社のブランドはありますけども、商品としてのブランドっていうのはそれぞれ別ですよね。日本でいうとクックドゥとかポンダシってありますけども、それが向こうの名前ですね。ペルーの場合だとドニャグスタっていう、はい、風味調味料ですし、はいはい、それからブラジルだとサゾンっていう名前だったりしますし、はい、それってなんで現地でわざわざ名前を作って出すんですか。まあ、味の素の会社のやり方なんですけども、はい、それはその国の人たちのためにものを作るというのを置いてるんですね。なるほど。なので日本で作ったものをこれが美味しいから食べなさいよとかっていうことはね、やっぱり食文化ってすごく大事ですから、うん、尊重しなきゃいけないので、そういうことをするのはちょっとおこがましいと、はいはいはい、うん、なので現地のものを長く続いている現地のカルチャーである現地の食をより美味しく、ね、あのご家庭で困っているところとか、うんうん、ちょっと大変だった部分が勘弁になるとか、はい、っていうようなところにフォーカスをして、そういう商品を作っていく。ただそれは日本では作れないですね。やっぱり現地で現地の材料でこの R&D のチームを作って何度も何度もその消費者の意見を聞きながらものを作っていくということで作れる。じゃあペルーに最初行かれた時は R&D のメンバーとして行かれてらっしゃったんですか。まあ、メンバーというか私がその初代 R&D 部長なんですけども。そうなんですね。当時ペルーはインスタントラーメンが出たばっかだったんですよ、はいはい、それは、どこの会社なんですか。ペルーの味の素として味の麺っていうブランドのはいはいはい、インスタントラーメンを出したばっかりだったんです、はい、そうだったんですね。でも当時 R&D がなかったので、うんうん、その開発は日本の研究所もやったんですよ。なるほど。それがやっぱりどうも売れないと。そういうことですね。で私が向こうに行って、うん、でそれをペルー人に本当に合った味にするというのが最初のミッションだったんですね、はいはいはい、でやっぱりなかなか苦労したんですけども、うん、一つ大事なことは自分のベロをペルーベロにするってことです、ね、なるほど。まだ日本人のベロのまま行ってるから、はい、だから少し日本食とかそういうものを食べないようにしてペルーのものだけを現地の人と同じような食生活をするように変えていったんですよ、はい、そしたら一時帰国から日本に帰ってきた時に、はい、すき焼きでも食いに行こうかっつって行ったんですけど、はいはい、それがいまいち美味しく感じられなかったんですね。そうなんですね。であの美味しかったすき焼きが美味しく感じられない、はい、で何かなと思ってそれ分かったのは砂糖だったんです。で向こうの台所を見ると砂糖は調味料じゃないんですね。料理を使う時に砂糖って絶対使わないんですよ、はい、そうなんですね、それに慣れてしまってるとその砂糖がっていう感じ。なるほどね。ラーメンの調味料の中に結構砂糖が入ってるんですよ。なるほど。あこれじゃんって、ね、これが嫌われてるんじゃんって、はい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 、なのでそこを全部カットしたりとか。ちなみにペルーはどれぐらいいらっしゃったんですか。4年間ですね。その4年で改良っていうところをずっとやられてたんですか。そうですね。でも最初はやっぱりペルーを理解するのに時間がかかるの で、ね、最初の1年間とかは使い物にならないんですって、はい、そうのことが味の素って結構、はい、その国に行ったら言語もその国の言語でやるっていう会社なので。ペルーって何語なんですか。スペイン語ですね。あスペイン語なんですね。僕のスペイン語なんて一切知らない。赴任した初日からパソコンもらって、はいはい、スペイン語のメールしか来ないし、うんうん、会議も全部スペイン語だし誰も通訳してくんないし、うんうん、もう分厚い辞書を常に一方持ち歩いてる感じ。、ね、だから最初はね、ほんと苦労しましたよ。だって分かんないんだもん。 R&D って通常どこの国に行ってもスタンスとしてはそういう感じなんですか。そうですよね、うん、
やっぱりそれは最初苦労したんだけど後で良かったのは、はい、お客さんの声を直接聞けるようになったこと、はい、どうやって聞いたんですか。いや市場に行ってる喋ってるおばちゃんって当然英語なんかできないじゃないですか、はいはいはい、その人たちと雑談ができるようになったこと、 あと工場の、オペレーターとか工員さんっていうかね、はい、そういう人たちと直接話をできるってことはいろんなところがあってすごい役に立ちましたよね。あ、そうなんですね。あの英語のできる人からだけ情報が上がってくると、はいはいはい、フィルターがかかっちゃってて、これは言わない方がいいやってことは来ないんですよ。なるほどね。でも通訳の時に取り払われちゃう。分かるでしょ。はい、分かります。だそれが全部直接入るので分かるっていうのは大きい、はい、ちなみにもう一点聞いてみたかったのが、はい、ペルーで、R&D します、うん、もちろん課題はすごいありますと、はいはい、でそこもいわゆる仮説検証すると思うんですけど、失敗する時ってないんですか。あ、失敗するときはね、ペルーの話なのでペルー人の話をちゃんと聞いて、うんうん、ペルー人がいいというものがいいんだというふうに言われて、うんうん、その通りにすると、はい、そうでもないって。そうなんですね。逆に それのどういうことですか。これはね、日本と明らかに違うんですけども、うん、R&D とかマーケティングに入ってくる対応してる人って結構優秀ないい大学を出てる、いわゆるエコノミックレベルでいうと A クラスという、はいはいはい、そういう人たちが入ってきてるんですね。それは現地採用、現地採用の人で、現地採用の人たちが、はいはい、ペルー人の生活を知ってるかというと実はあまり知らないんです。え、それどういうことですか。 A クラスの方って小学校から私立に行って、はい、なるほど、あ、理解した。あの僕らって住所で学校が決まるじゃないですか、はい、そうするとやっぱりお金持ちの子もいるし、そうでもない子もいるし、医者の子供とか優秀な子供もいるし、いまいちな子供もいるし、うん、っていう中でそういう感覚の中で育ってますよね。だからみんなの生活友達の中で行き来してますから、はい、でもペルーの場合、うん、そういう人たちとの接点がないんです。もう入ってきてる人なので基本的に市場とかに汚いから行かないとか、はい、僕の時代で、94% がウェットマーケット、トラディショナルマーケットだったんですね。で 6% がモダンマーケットといってスーパーマーケットになってるんですけども、うん、国としてはもう9割以上が市場なんですよ、商品を買うところは、はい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 、なんですけどもうちの会社に入ってきた社員たちはその上の 6% のスーパーしか行ったことがないんですよ。なのでその彼女たちがペルーのボリュームゾーンを語れるかって言ったら、ペルー人はこうなんですって言っても、はい、あなたの思ってるペルー人っていうのは上の 6% の自分の友達のペルー人なんですよっていうこと、ね、あ、めちゃくちゃ面白い。そういうことか。そこに気づかないと大失敗するんですよね、はい、あ、それはすごいですね。もちろん R&D やってるから絶対優秀な方なんですよね。優秀なんだけどそこのバックグラウンド見てみるとボリュームゾーンに当たってない人たちだから、その人たちの意見は参考にできない。あ、我々が目指す商品として、はい、そのハイクラス層の高級品を出すっていうんであればすごくいいと思うんです、まあ、でも、うんうん、味の素として目指すのはその国のボリュームゾーンをアフォーダブルな価格でみんなが買える商品を作っていくっていうことなので、はいはいはい、なるほど。え、それどうやって改善したんですか。そしたらそこはね、もうね、はい、見せるしかないんですよ。あ、それは小林さんが。そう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 、もうね、自分でねどんどん入ってくって、はい、ほら見ろと、俺の仮説の方が正しいだろ。でその仮説が、私の作った仮説がことごとく当たっていくわけですよ、はいはい、で彼女たちの作った仮説が外れていくわけですよ、うん、ほら見ろと。どっちが僕はペルー人なのか分からなくなっちゃうんですよね。でしょ。であとは僕は社外の友達を増やすことにすごく注力しました。あー、なるほど。それはペルーに住んでるペルーの方なんだけど、そう、味の素ペルー事務所にはいらっしゃらない人たちと友達になる。そうです、そうです。それどういうことですか。さっき僕手品やってたっていう、はいはいはい、でそういう趣味で集う人ってペルーにもいるんですよ、はい、なるほど。でそこに入って、はい、でまあ、一緒にね教え合ったりとか練習したりするっていうのを、はい、どこでもできるわけじゃないの、誰かの家に行ってやるわけですよ、はい、それが結構もうすごく山肌にある家だったりね、水がないところで水担いでいく家だったりね、でそういうところでお母さんがね今日食べてきなよって作ってくれるものって、これこそまさに求めてるものなんだなと思うんですね、はいはい、なので僕の方が知ってるぞっていうのはありました。なるほどですね。いや、面白い。じゃあ実際ペルーで初海外で初駐在じゃないですか、はいはい、一番学んだのはそこなんですかね。そうですね、うん、多分そうだと思いますね。なるほど、ありがとうございます、うん、ちょっとここの動画では小林さんが、はい、あの国際教育に興味を持ったきっかけっていうところから、味の素で初駐在ペルーでどんな形で働かれてたのかっていうところをお聞きしたんですけど、次の動画ではもう一つアフリカ、はい、ナイジェリアで駐在されてるっていうところもお聞きしたんで、そこの部分のお話をお伺いしたいなと思ってます。はい、はい、じゃあ本日はありがとうございました。